明けましておめでとうございます。はい、こちらはハワイ島のヒロからお届けしてます。はい、このようにですね、もう至るところで今花火が打ち上げられてます。はい、前方がですね、はい、こちら前方が、ヒロ湾になってます。はい、でここはの丘の上なんですけれども、いやすごいな、もう本当は、おー、よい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 よ、はいはいはい、はい、あのね、もうすごいこの、火薬、あのすごいことになってます。はい、もうね、あの自宅とかの庭でもね、開けてる人もいっぱいいるんですよ。もうね、どこもかしこもやってんの。ちょっとあれね、あの煙ってんの、あれ、あの火薬ですから。お、ちょっと、お、ちょ、いや、はいはい、すごいですね。はい、すごいです。はい、うわー、あのね、びっくりしたんですけど、去年より花火の打ち上げてる、あの絶対的に数多いですよ。こんな、去年こんな上げてなかったですよね。びっくりですよこれ。はい、年にだから、まあ、いわゆるあの年明けと、それからジュライフォース、7月の4日、この日がなんか一応解禁、花火が解禁されてるんですね。こう打ち上げ花火が、おー、すごいすごい、こっち側もやってますよね。うん、オーマイガー。はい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 、まあ、anyway、とにかく明けましておめでとうございます。日本とはね、17時間かな、差がありますから、結構な時間差でありますけれども、日本の元旦、年明けに瞑想会を、させていただきまして、本当に気持ちも新たに、スタート、させていただきました。はい、そして、ハワイは今、ね、年明けしました。はい、本当に、なんか皆さんのこの花火を上げてる、方々とね、なんか気持ちも、すごく、わかります。なんか今年は良くしていきたいね、そんな気持ちがなんか伝わるような、感じがしますね。わ、本当にすごいです。これ多分ね、相当高いですよ。1個、多分金額にして1万円以上すると思いますよね、こういう打ち上げ花火って。私こんな大きい花火買ったことないからですね、どのくらいの相場か分かりませんけれども、うわー、すごい、ほら前方に、はい、しばらくこんな感じで、続くと思います。はい、ということで、ハワイ島ヒロから、はい、お届けしております。はい、ありがとうございます。はい、それでは